武井テレビ号天チャンネル見ていただいている方どうもありがとうございます。さあ今日もですね、まあ私もう芸歴39年、同期は山瀬まみでございます。それでまあ武井テレビ号が、まあ、徳島県阿南市新田の荘という田舎で生まれ育って、そこから芸人になり大阪に行って、そこで芸人武井輝彦が誕生したんですけど、そこの武井輝彦芸人が生まれた誕生した町の話見てください。どうぞ。私がこの芸能界を目指して、出身徳島から大阪にやってきたのは、まあ、高校卒業して18歳の時ですよ。まあまあ高校時代劇団後輩というところに所属してたんですけどね、まあそれで東京公演と言われてたんですけど、まあ親が東京はあかん、大阪や近いかなって、でまあ大阪に前衛テレビタレントセンターっていうのを劇団後輩から紹介されて、そこで、劇団に、通ってたんですよ。アパート借りて、アルバイトしながら、で毎週あれ木曜日やったかな、大阪球場の中にあるんですよ、その前衛テレビタレントセンターっていう、まあ養成所みたいな、そこで講師が来るんですよ。テレビでおなじみのとか俳優さんが来るんやけど、見たことないんですよ。俺そこに通い出して3ヶ月目ぐらいで、その講師を見て、お前人に教える前にお前売れろよって思って、こんなとこおったらあかんわって悩みながら、そんで初めて大阪でその難波花月という、まあ、あの吉本のね、そこちょっと見に行こうと思って見に行ったんですよ。そしたらちょうどその難波花月のその通りのところで、新助龍介さんがトレンチコートを2人とも着て、こう黒のサングラス着てバーッと楽屋入っていくのを見て、うわかっこええと思って、でそれで、まあ、劇場に入って、な新助龍介さん漫才で出てきて、むちゃくちゃかっこええ、漫才ってかっこええでしょ、おもろいなー思って、この世界入ろう思って、でよっしゃーって、ほんならもうすぐに行動やと思って、もうこの世界入れたら弟子になろうと思って、で難波花月の新助さんとかが入っていた楽屋口が左側にあるんですよ。そこでずっと待ってた。最初オール阪神巨人さんがっと出てきて、それで声かけようと思って、ちょっとオーラがありすぎてちょっと無理やなと思って、で次出てきたのがあのジュン&ダンっていう、こうアクロバットをする、はやぶさじゅんさんっていう、背のちっちゃい人なんですよ。で人からも言ってたら、あ、俺この人にちょっと声かけて弟子にしてもらおうと思って、うちをずっとついていったんですよ。今どこ行くかなと思ったら、ロジムの方に入っていて、なんか結構行くんやろと思って声かけようと思ったら、ファッションマッサージ入っていったんですよ。みたいな、おっさんがこんなとこ行くのを思いながら、ちょっと待って、やちょっと諦めようかと思って、もう30分経ったか20分ぐらいかな、行こうと思ったら、ジュンさん出てきたんですよ。早ー思って、もう終わったんです、さすがはやぶさやな思って、はやぶさん、ジュン師匠。ねえ、それからたまにこう何ばか月見に行って、はやぶさ、ジュン師匠、ジュン&ダンってアクロバット、トランポリンとかバーぐるぐる回って、ほんでわざとこう真ん中のとこ行ってガー受け取ったりしてるの見てて、あ、この人これ終わったらまたファッションマッサージ行きはんねやみたいな思って見てたんですけどね。まあそうですね、一番最初に弟子になったろうと思って、で結局その楽屋口で待ってたら、今でも現役でやってはる吉本新喜劇の島田一之輔さんという、その方がこうずーっと雨覚えてますよ。ずーっと難波の街歩いていって、そして千日前越えて、道頓堀の方行って相生橋っていうところをこう傘さして歩いてるところを勇気振り絞って、もう後ろから行って、すいません、あの僕芸人になりたいんですけどって言ったら、島田一之輔さんが、あ、それやったらね、トミーさんっていう吉本のお偉いさんがいてるから、その人を訪ねて行きなさいって言って、そんで俺次の吉本のそのトミーさんを訪ねて行ったな。ほんだら
まあほな、あの漁業正常みたいなのあるから見ていきみたいなんで、でその時こうなんかまだ NSC が出来たての頃かな、2期か3期ぐらいだからな、それでなんかネタ見せみたいなのをしてるのを俺後ろ、ネタ見せちゃうわな、お客さん入れてやってたライブかなんか、ライブでもなんか吉本の劇場の裏にあるなんか、そこで出てたのがドンキホーテ、まあまあ俺ら世代しかわからんと思うけど、もう解散しちゃったけど、ドンキホーテのキビの団子と今吉本新喜劇で頑張ってある吉田弘君が二人でコンビでやってたのは覚えてるわ。あとはヤンキースとか銀次政治とか出てましたね。そうですね。ほんで、おー、これがお笑いか。ほんで、そのトミーさんというのは、トミーズを育てた人。トミーズの名前はトミーさんのその中から出てきた二人の名前はトミーズなんですよ。今も吉本を定年になってはるやろね。一回僕、そっから流れて、正直の入って、ビッグブラザーズの漫才の、関西テレビの漫才番組撮ってる時に、ロビーでお会いした時に、あ、どうも、おー、頑張っとるな、とかって言ってくれた覚えてますよ。